はい、まず団体戦はメンバー4人が出場します。まだメンバーの発表は行われていないのですが、個人ラージヒル、その4人の成績をまず見ていきます。飛距離と飛型点などで算出されるポイントの1回目と2回目の合計を見てみると、銀メダルを獲得した小林陵侑選手、292.8 ポイントでした。そしてこの4人の選手の合計、日本は1046.3 ポイントとなっています。そして世界各国のチームはどうなっているのかといいますと、1位がスロベニア、2位ドイツ、3位オーストリアときて、今日本は4番手という状況です。2位のドイツとの点差見てみますと、ここが 18.1 ポイント、そして1位のスロベニアとの差は32.1 ポイントとなっています。あくまで個人の結果を並べただけではありますけども、船木さん、これ、数字だけ見ると、はい、日本のメダルってこれ、容易ではないんじゃないかと心配しちゃうんですよ。はい、すごく点差が開いているように見えるんですけども、ドイツまでは約10メーターです。あ、これ、距離に換算すると、それぐらい、はい、10メーターってことで、4人で10メーターですか、はい、4人で2本飛ぶので、8で割ればいいんですよ。そうすると、1.5 から2メーターいくと、スロベニアに近づくと。あ、ということは、この差というのは、本当に一人一人の結果次第では十分に、そうです、逆転、団体の時より2メーターいけばいいんです、そしたらメダルは確実です。なるほど、はい、これ、改めてこの団体戦の重要なポイントって何なんでしょうか。そうですね、やっぱりしっかりバトンをつないでいくっていうのが重要ですし、はい、アンカーは特に差があれば、逆転をしないといけない責任もあるんですよ。で、トップにいれば、それを守らないといけない。いうプレッシャーがすごくありますね。船木さん自身も長野ではアンカーでしたけども、はい、やっぱりかかるプレッシャーというのは大きいんですか。そうなんですよ、もう嫌でしたね。アンカーの役目は先輩方に送り出すときに何メーター行ってくださいよみたいなことも言わないといけないんですよ。あ、なるほどなるほど。ヘッドコーチから指示があって、もう嫌でした。今回誰がアンカーを務めるかというのもありますけど、為末さん、はい、船木さんに聞きたいことありますか。もう皆さん個人戦が終えていらっしゃると思うんですけど、スキージャンプって筋肉痛はどこに来て、今回疲労の影響はどんなものなのか伺いたいんですが。疲労はですね、ワールドカップはもっとタイトなんですよ。国を移動しながら予選調整全部をやらないといけないので、今回は余裕だと思います。はい、そうか、すごいタイトに見えるんですけどね。はい、為末さん、陸上とはちょっと違いますかね。そうですね、陸上だと大体これお尻とか背中が今筋肉痛で大変になってる状況なんですけど、どの辺の部位に疲れが来るのかなと思って。そうか、ジャンプに関しては心配はなさそうですか。ないですね。あるとしたら着地の時に、足に疲労がたまるっていうのはありますけど。そこなんですね。はい、となりますと、これまでの話総合すると、船木さん、ズバリ日本団体金メダルの可能性は十分あると思います。心強い言葉ありがとうございます。はい、ぜひ98年長野の再来になるか注目したいと思います。船木さんはここまでです。どうもありがとうございました。ありがとうございます。